9分でわかる、長島一向一揆。9、船に乗った一揆勢をなんと織田軍は鉄砲で容赦なく攻撃。信長は一揆勢を殲滅するつもりでした。殲滅されることを知った一揆勢の一部は最後の抵抗を始めます。川に飛び込んで刀で織田軍に襲いかかりました。一揆勢は強く、織田軍は多数の死傷者を出しました。織田軍を突破した一揆勢は大阪本願寺へ逃亡しました。怒り狂った信長は残りの2つの拠点に火を放ち、中にいた一揆勢を焼死させました。最後も散々な目に遭いましたが、これにて長島一向一揆鎮圧となりました。